この生放送を見たっていう人、いらっしゃらない。今日ね、実はね NHK で兵だって生中継がねあったんです。でその中でね、ちょこっとだけ演奏した曲なんですけども、こちらね「みちのく」というアルバムから「みちのく」という、それもまさにね「みちのく」という曲です。こちらですね、ジャケットからして松島の風景を、モチーフに作ったものでして、で「みちのく」という曲もいろんな地域のいろんな民謡とか、あとお祭りですね、お祭りで歌われている曲なんかを、そこここに取り入れて作ったオリジナルの曲なんですね。でそちらをぜひぜひ、丸々1曲聴いてもらおうということで、次は「みちのく」から「みちのく」変だなお送りします。どうぞ聴いてください。